こんにちは、速稼塾の久保です。どうやら東京オリンピック中止ということになりそうですけども、どうなんでしょうかね。先ほど見たニュースなんですけども、こちらのようにね、出しておきましょうか。与党、政府与党関係者というか議員さんからですね、今回はもうすでに与党内ではオリンピック中止っていうので一致してるそうなんですよ。でも今躍起になってるのは、躍起になってね、オリンピックをやるぞっていう風なスタイルを見せてるのは、2032年に東京を指定させるためだって、そういう風なねポーズだそうなんですよ。いや、これについてはですね、デマなんじゃないかなって話もありますので、未だ未確認なんですけども、どうなんですかね。でもこういう風なね噂がリークされてきたってことは、火のないところになんとやらと言いますかね、やっぱり無理な、相談なんじゃないですかね。どう考えてもオリンピック正気の沙汰じゃないですよね。これでやる意思を見せるっていうのは、ぜひね、無観客、そして無選手状態でオリンピックを開催していただいてもいいんじゃないかなと思いますね。この無観客、無選手状態ですよね。さあ、どうなるんでしょうね。まあでも私の気持ちとしてはね、オリンピックじゃない、その他の方向に向かってますし、オリンピックで浮かれてるべきじゃなくてね、もっともっと国民の生活っていうのは困窮を極めてると思います。まあそういったところに目を向けなければ、それこそ将来世代に付けが回ると思います。将来世代に付けが回る。じゃあどんなものが将来世代の付けなのかというと、将来世代30年後とか40年後に人口が少ないってことなんですよ。特に少子高齢化がもっと進んでるってことが将来世代への付けだと思うんですよね。だから今若い方にはもっともっとね、豊かに頑張ってもらって、いろんな挑戦、そして家族を作って、希望を持った子供をたくさんね育ててもらいたいなと思うわけなんですけども、私の考えにまあいろいろとね思うところがあると思いますけど、皆さんの考えはいかがでしょうか。それでは今回は以上です。